早朝6時、まだ夜が明けきらぬ長谷寺の登り廊には若き修行僧の靴の音が響きます。西国33箇所、観音霊場の根本道場として名高い長谷寺。399段の登り廊の先、修行僧の一日は境内の掃除から始まっていました。毎朝の澄み渡った読経を聞いていると、願いが観音様に伝わり、心が洗われていくようです。他の人の祈りを届けるために、自分は正しく生きようかなと今思っていますね。当たり前に起きて、当たり前のように掃除して、朝のお勤めとかありますけど、自分の使ったのは自分で片付けてとか、そういったのをきちんと人として当たり前のことをいつまでも当たり前にできるようにしたいですね。自分がきちんとして手本を見せれるように、ここで少しまた修行していきたいと思っています。若き修行僧のまっすぐな眼差しは、普段忘れがちなことを思い出させます。初瀬の里から見上げれば、観音様のいらっしゃる本堂がじっと私を見守っておいででした。ここに美しき日本があります。